粉講習会は災害時でも衛生的でおいしい食事を作れる方法を知ってもらおうと大分市の立松食育研究所が開催しました。今日は子どもたちを含む市内相田地区の住民およそ30人が参加。炊飯器などがなくても中にお米や食材を入れお湯で温めるだけで調理ができる炊飯袋を活用してカレーライスや炊き込みご飯など合わせて10品を作りました。そして調理の後には試食会も行われました。いろんな材料を作って作り合わせるのが楽しかったです。できた味もねすごく良かったんで、いやこれはすごいなと思ってびっくりしました。参加者は美味しく災害時の食事作りについて学んだ様子でした。